まだ起きてんのか？たく。お前職場にいないからって仕事頑張りすぎだぞ。ほら。コーヒーじゃない。ホットミルクだ。ああ。もう寝ろって言ってんだよ。うん。仕事のしすぎ。俺だって大丈夫だから。少しは。わかったよ。でも、俺もちょっと手伝う。それ、終わらないと眠れないんだろ。お前、職場にいる時より働いてる気するから。まあ、その分サボってる時間も多いけどな。ん？なんだよ。嘘は言ってねえだろ。ったく。お前がこの家にいるのも慣れちまったよ。ああ。いや。寂しいとかはない。ほら、どれだよ、貸せ。じゃあ、こっからここまで引き受ける。お前今やってるとこからそこまで。30分あれば終わるなら。そうだな。2人でやる半分で終わるか。おう。つか、お前自分ちそんなに上げてていいのかよ。もう1週間くらいにならないか。俺のだって多少残ってるだけだし、前みたいにそんなひどくないし、それに、一人で生活してきたんだ。今さら。まあ、お前がいなくなったら静かにもなるかもな。でも、そうやって生きてきてんだ。なれるだろ。つか、今のこの状況の方がイレギュラーなんだよ。これに慣れてんのが悪い。ほら、早く手動かせ。終わらしちまうぞ。つか、お前あの子どうなってんだ？仕事中も頻繁に連絡来るよな。なんでもないって。なんだよ。向こうはお前に気があると思うんだけどな。彼女くらいいてもいいんじゃね？俺はまあ、別にどうでもいい。そのままだ。どうでもいい。悪い。終わらせるか。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ、俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。